仮面。オタック。第74話、キャプテン一発マンオープニング、キャプテン一発マン。スーパングー、スパングー、大好きよー。スーパングー、スパングー、二人で一人。お届け物です。あら、お疲れ様です。パリから大型ワンちゃん用おやつの、豚の骨のお荷物です。まあ、ボンジュールママですわ。いつもお荷物ありがとうございます。それとペガスさんはバイトで配送の仕事をなさってるけど、独立とか考えたりしないんですか？独立ですか。いつか時空を超えて荷物をお届けする、タイムインパン事業を立ち上げる夢を持っているのですが。まあ、それは素敵ですわ。野球観戦をリンちゃんとオンディーヌさんに誘われたけど、野球場って初めて来たなぁ。なんかドキドキするよ。俺たちはハーダーカーが、ユニフォームー。は、この声は？野球アニメといえばやはりドカベンか巨人の星。いや、やっぱり侍ジャイアンツやキャプテンも捨てがたい。タッチも野球題材でしたね。だがやっぱり、アパッチ野球軍とミラクルジャイアンツドームくんを最初に思い浮かべてしまうのは何かの業なんでしょうか？好きなキャラはメロディーちゃんとアバシリニモンキー。これが野球アニメのキャラなの？はっはっは、はっはっはっは。この世に救いがないならば、俺が救いになればいい。よろしく勇気、仮面、オタック。こんなところで会っちゃうなんてついてないな。いや、お前に野球にちなんだアニメのオープニング考察をしたくて、ドーム球場の前で網を張って待ってたんだよ。それはそれで気の長いことを実行に移してるな。ということは今日はそのアパッチ野球軍とかのオープニング考察するの？バカ野郎。野球に関係するアニメのオープニング考察といえば、逆転一発マンのオープニング考察に決まってるだろ。え？カモンペガース、説明プリーズー。ラーサー、逆転一発マンはタイムボカンシリーズ、第6作目のタツノコプロ制作のテレビアニメ、1982年制作放映、原作、タツノコプロ企画室、メインキャラクターデザイン、天野義隆、メカニックデザイン、小川楽美男、オープニング主題歌は、逆転一発マン、作詞作曲、山本正幸、歌、山本正幸、ピンクビッキーズ、レーベルは日本ビクター、サンキューペガース。というわけで今回は、タツノコのコメディシリーズの代表作、タイムボカンの6作目、逆転一発マンのオープニング考察だー。ビジュアル的に野球アニメっぽくないんだけど。そりゃストーリーや設定に野球は一切絡んでないからな。え？主人公の剛速球は野球の剛速球の文字だし、剛さんが変身する一発マンは、一発逆転の文字。ヒロインのホームランちゃんはホームラン、ハルボーはファールボール、ロボットの2-3は、ボールカウント 2-3。三悪の三人組も、クリーンアップトリオと、クリーンアップの文字り、一発マンが操縦する巨大ロボットは、逆転王と、野球に絡めたネーミングになっている。野球が題材でないのに、なんで野球に絡めたネーミングになってるの？企画が当時野球をモチーフだったこと、そして野球選手として活躍していた中畑清氏が、ヤッターマンという愛称だったから、逆転サヨナラマンという仮タイトルが付けられたけど、サヨナラ、イコールタイムボカンシリーズが終わると演技が悪く、一発逆転から逆転一発マンに決定したいきさつがあるんだ。わかったようなわからないような。中畑選手のヤッターマンに引っ張られすぎな企画なんじゃない？ヤッターマンといえばタイムボカンシリーズの代表作だったから、その愛称を持った巨人の人気選手、中畑選手の人気にあやかっての相乗効果を狙ったのかもしれないな。でも言う通りタイムボカンシリーズで野球選手に寄せなくても、タツノコなら一発カンタ君の続編かなんか作って、バッチリ野球漫画にすればいいと思う。まあ個人的には一発カンタ君より、一発抜きた君の方が視聴欲が増しますけどね、ぐっへっへっへ。え？そして逆転一発マンはシリアスな話もあったり、タイムボカンシリーズ史上最高傑作と評するファンもいるし、タイムボカンの中でもちょっと雰囲気の違う作品でもあるな。なるほどね。なのでタイムボカンといえば三悪なんだけど、逆転一発マンに限っては主人公の剛速球、そして一発マンのキャラがしっかりと立っているので、ぜひ一発マン中心に、この動画も公式の動画も楽しんでいただけたら嬉しいぜ。まあ一発マンのキャラが立ってるとか別な意味で気になりますけどね、ぐっへっへっへ。ちょいちょい気持ち悪い言い草挟むなぁ。一発マンってギャグとシリアスにアクション、さらにはブルバキューン要素もバランスよく練り込まれて、主人公も 100% 正義と。タツノコ作品の中でもキャシャーンやテッカマン、ポリマーと比べても見劣りしないヒーローなんだよな。俺も大好きだから今回は真面目に考察するんだぜ。言ってるそばから相反する説明なんだよな。チャンネル登録よろしくメカドック。というわけでそろそろ歌詞を見ていこう。まずは最初の歌詞はこうだ。パッ、パッ、パパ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 パ、一発マンだ。パパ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 パッとか。
かものすごくパパパパ言ってるね。山本さんのタイムボカンシリーズの歌詞の特徴、面白いギャグテイストの歌詞なんだな。賑やかというかケレン味というか、一度聞いたら忘れない出だしの歌詞だ。面白歌詞なんだね。出だしはそうかもしれないけど、山本さんはこの動画チャンネルで過去には、投資ゴーディアン、銀河列風爆心が、悪空大作戦スラングル、UFO 戦士ダイアポロンなど、様々な世界観のハイセンスな主題歌を作っている才能あふれるシンガーソングライターさんだ。そんな山本さんが、パパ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 パッと、市川歌右衛門さんが演じた旗本退屈男、早乙女門戸之助を真似た、西川のりおさんのギャグみたいな歌詞で始まる。何を言ってるか全然わからないよ。まああんまり意味がある歌詞じゃないからな。というわけで次からが意味のある歌詞となる。好きだ、好きだ、あの笑顔、夢を、夢を、抱きしめて、呼べば、呼べば、現れる、時を、時を、飛んでくるだ。ゴーさん。というか一発マンの爽やかな笑顔が好きになるのはもちろんのこと、呼べば時を超えてやってきてくれる、一発マンの勇姿を歌っている歌詞だ。こんなに真正面でストレートなヒーローはいないよな。このあたりも剛速球なヒーローで看板に偽りなし。確かに呼べば現れるヒーローは、心強いし嬉しいよ。一発マンはオープニングの歌詞通り、正義に溢れた無茶苦茶善意なヒーローで、弱者を決して見捨てない、どこからどう見ても素晴らしいヒーローなんだ。俺もそんな一発マンを目指して日々頑張っているんだぜ。あんたが目指してるとか言っちゃうと、一発マンの評価が下がるから言わない方がいいんじゃない？またまた、俺と一発マンは熱い正義 100% な部分が同じヒーロー、一発マンの評価が上がっても下がることはないだろ。自分の評価が高すぎなんだよな。それじゃ次の歌詞だが、本当に熱い歌詞なんだ。どこからそれは謎めいて、どうしてそれはあゆえに、風よりも速い翼、炎より熱い心だ。今までもジャバンやセイントセイヤ、デンジマンにサイボーグ009、ズバット、ポリマー、アステカイザー、仮面ライダーブラック RX、V3 など名だたる熱いヒーローの、熱い主題歌歌詞の考察をしたけれど、一発マンほどにまっすぐ正義のヒーローを歌う歌詞はない。恥ずかしながら一発マンのオープニング主題歌を聞くたびに俺は泣いてしまうんだ。理由はよくわからないんだけど毎回感動してしまうのさ。あんたでも感動して泣くんだね。変態なことばっかり考えてると思ったよ。映画ロッキーとフランダースの犬とホタルの墓のラストは自動的に泣いてしまうけど、一発マンのオープニングも自動的に泣いてしまうんだ。それはこの部分の歌詞に感動してしまうからだけど、どこから来るのか謎めいて誰かわからない人物が、あいうえに叫びを聞いては現れる。風より速い翼と、炎より熱い心を持って、時空さえ飛び越えて助けに来るんだ。この利他で己よりも弱者の叫びを見捨てないヒーロー。まさにこの世に救いがないならば、俺が救いになればいいと同じで、正義のためなら何の迷いも葛藤もない心持ちが俺の心を打つんだ。なんか本当に真面目に熱い気持ちなんだね。今も感動してしまってるからな。そしてこの部分の2番の歌詞は、誰なのおそれは謎の人、なぜなのおそれは愛のため、海よりも深い勇気、炎よりも得る力で、一番と同じく自分を隠しながら愛のために、勇気と燃える力で人を助けるんだ。ジャバンとデンジマンと言ってることが同じで、ヒーローってこういうことなんだよな。やっぱり愛と勇気なんだね。しかもこの部分の3番歌詞はこれまた感動してしまう。いつまでそれは無限まで、どこまで愛の彼方まで、空よりも青い望み、炎より赤い絆だ。一発マンの愛と勇気は、いつまでも愛の彼方まで無限に続くんだ。愛と勇気を歌うヒーローは多いけど、それが愛ある限り無限に続くとか、正義の自信と覚悟があるから歌える歌だと思う。むちゃくちゃかっこいい。というか最高レベルのヒーローソングだ。確かに強い思いというか、自分の心に正義と愛への疑問が微塵もないから歌える歌だよね。しかも一発マンのオープニング歌詞は本来2番までしかなくて、この3番目の歌詞は2006年に、レギュラー出演していた鈴木宏隆氏が逝去したこと、2007年が一発マンの富山啓司の13回忌であること、さらに1989年に逝去した春坊の塚瀬のり子女子への哀悼も、含みリメイクされた、タイムボカンシリーズの声優さんたちへの、山本さんの思いがこもった歌詞なんだ。そんな仲間への絆や夢が、愛の彼方まで無限に続くと歌っているのさ。これは確かに思いが詰まってる歌詞だよね。まさにその通りだ。そして次の歌詞も熱い思いと気持ちが詰まっている歌詞だぞ。さあ、逆転、ここから悪は通さない。さあ、逆転、これから正義の花道。パパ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 パ、一発マンだ。さあと、掛け合いの後に逆転、ここから悪は通さないにこれから正義の花道と、やっぱり揺るぎない正義の心と勝利への信念を歌っているんだ。ここでの2番3番歌詞も、絶対悪は許さない、絶対正義は負けない、必ず悪を滅ぼす、必ず正義を貫くと、完全懲悪で正義を疑わない、正義に身を捧げるくらいの歌詞になっているんだ。正義の反対はまた別の正義という名言もあるし、自分を正義だと思い込むと、
自らの言動を顧みないエゴイストな人間にもなりうる。自分の正義以外は悪でなく、また他の正義もあることを受け入れつつ、バランスよく自らの正義のために俺もこの身を捧げたいと思う。正義を執行する人であっても、他人を断罪することは避けてほしいよね。勇気がなければ正義はなされないが、独善となってしまうとそれはもはや正義ではなくなる。物事を貫くのは本当に難しくてエネルギーが必要だけど、一発マンの正義は非常に利他的だし、安心して見れる作品だから、この歌詞の正義は多くの人の思い描く正義で間違いないな。なるほど、今回は毎回感動しちゃう主題歌だけあって、熱い思いで真面目な考察なんだね。逆転一発マンの主題歌は、ぜひ3番まで聴いてほしいオープニング主題歌なんだよな。例えるなら、ひとみさん、ルイネイ、アイちゃんの、三者三様のレオタードを味わうように、1番から3番までの歌詞をじっくりと味わってほしいんだぐっへっへっへ。例え方がいちいち気持ち悪いんだよな。オタック団員募集中。それではここから映像を見ていこう。まずはイントロ前の映像だが、靴音が反響する通路を走る郷さん。なんか真横にダクトというかパイプというか、裏口的な関係者以外立ち入り禁止的雰囲気の通路、私嫌いじゃありません。確かに誰でも通って良さそうな通路じゃないね。そんな通路を走る郷さんは凛々しい顔立ちの爽やかな青年、横顔も凛々しくて羨ましい限りですよ。確かにこれはイケメン。そんな爽やかイケメンの郷さんが走り抜けた先には、何やら×印の扉がありますが、この×扉に背をくるっと向ける郷さん、これはまさかバックで合体シーンか？と思いきやなんと、扉がぐるっと回る、まさかの忍者屋敷のからくり扉のような仕掛けが。何の意味があってぐるっと回る扉なのか、そして郷さんもなんで背中を合わせるのか。だが俺は扉の向こうの空間がピンク色をしていて、何やら陰霾な空間でピンクの照明にしてるんじゃないかとドキドキしてしまいますよ、ぐっへっへっへ。いや、違うから。そんな夢空間に郷さんが引き込まれると一発マンの文字が、これは夢空間で郷さんが一発、いやいや一発マンになる暗示でしょうかね。そんな一発マンの文字が光るとタイムボカンシリーズのロゴが、さらには一発マンのロゴも縁取りで光って、背景が消えるタイトルロゴの完成なんだけど、このタイトルを完成させるためだけに、ガチャガチャと演出するセンス、私嫌いじゃないです。これも嫌いじゃないんだね。そして何やらポップな色使いの水玉が浮かぶ空間に、一発マンのシルエットも浮かぶ、これは郷さんが一発マンに変身する秘密基地。タイムリース社の地下にある、秘密基地ホームベーサー内の地下での出来事なんだな。秘密基地か。そんな一発マンに変身した郷さん、ここからは一発マンと呼称するけど、その一発マンの額のウィング装飾がパッと光る。しかしそれにしても爽やかなイケメン青年、タツノコプロのヒーローでも屈指の好青年ですよ。そんな爽やかイケメンの一発マンを、ぐるりと360度堪能すると、なぜか一発マンは岩の上で光を受けて立つ凛々しいポーズ。姿勢がいいんだね。そんな姿勢がいい爽やかイケメン一発マンのアップ、なんかやけにアップが多いですな。そして山々に囲まれた牧歌的な風景に、これまたやけに姿勢のいい飛行状態、そのまま昇竜拳のポーズで急上昇だ。気持ち良さそうに飛んでてアトラクションみたいだよ。いわゆるムササビスーツと言われる、ウィングスーツなる滑空用特殊ジャンプスーツみたいな軌道だよな。そんなウィングスーツ状態の一発マンのアップ。アップ多すぎでしょ。今度はカモメさんを追い抜いて、海面スレスレの低空飛行、これは確実に気持ちいい飛行ですよ。自分の飛行状態が海面に映るけど、むちゃくちゃなぎな状態でないとこんな鏡みたいにはならないと思う。カモメさんも3匹いたんだね。そして今度は夜の街並みを飛行する一発マン、遠目から眺めると同じくタツノコプロ作品の浦島マンにも似た構図ですな。そしてやっぱりアップ。遠目だからアップはないと思って油断してたよ。今度は一発マンから離れて2-3と春棒の映像。興味がないから説明にも熱意がないな。次は郷さんとランちゃんの、顔寄せ二人乗りエアスクーターの映像、これは羨ましいですよ。しかも昭和の映画にありそうな足を揃えての女の子乗り、昔は女の子ってシートをまたがずにこうして横乗りしてたけど、ある意味危険な乗り方。確かにバランス取りにくそう。次はタイムワーク機能を有する恐竜型タイム運搬メカの特急ザウルス。一目でタイムボカンシリーズだとわかる大河原氏のメカデザイン。今度は三悪メカのシャレ神戸バギー。もうなんていうか三悪だからシャレ神戸ってどこで決定づけたのかな？やっぱりアッターマンあたりからかな。ちなみに今回の三悪はこの三人、お色気悪女、お原女子のムンムン様、柳氏の小水年、立壁氏の巨漢チンと、安定の三悪で安心して見れるな。よくわからないけどどこかで見た三人組だね。そんな三悪を見つけると一発マンはさあさあさあと高速飛行でやってきて、やっぱりアップ。アップばっかり。さらに大アップ。もう目しか見えないし。そんな悪を許さない、ドアップ好き爽やかイケメンウィングスーツ一発マンは、シャレ神戸バギーの降臨に体当たり。異名が長いよ。
ギャグテイストな作品だと高をくくっていると、バギーが事故を起こすカーアクションはむちゃくちゃ書き込まれていてすごい映像だ。この辺りはマッハ555に、飛び出せマシーン比喩、さらにはガッチャマンによろしくメカドックと、カーアクションを得意としたタツノコの実力の変人を見れるな。だが最後にシャレコーベバギーが枯れ木に引っかかるコメディ演出も忘れない、最高のセンスだぜ。子供向けだしね。子供向けそして忘れないとなれば、ムンムン様がビームガンを乱射した際に現れたコクピットメカの、スーパートンブタとオロカブ、オープニングでもコクピットメカを出してくれたのが嬉しいな、キッズ向けの安心のサービスショットだ。可愛いけど何のキャラなのよ。何の意味もないキャラなんだよな、意味がないからいいんだよ。そして空気中のイオンを合成する胸部のダイヤモンドがキラリと光る逆転王、横一線投げの逆転一発斬りを披露する逆転王、構えるメインウェポンの正義塔は、なんだかごちゃごちゃと正義とは真逆な凶悪なデザインだ。青龍塔みたいだよね。そんな逆転王に文句を言う子水年だけど、正義塔を至近距離で降ろされ、ムンムン様の服が切れてのお色気サービスシーンで終わりとなる。このオープニング映像に3悪のお色気を入れてくるのは、ヤッターマンからの流れと言えるんだ。このあたりもタイムボカンのシリーズものとしてのサービスだな。こういうのを子供の頃から見てると、あんたみたいなオタクが出来上がるんだ。そういうことだな、製造責任はタツノコにも大いにあるぞ。あんたがタツノコのせいにしちゃダメでしょ。正義の旭日計画発動中。今回はタイムボカンシリーズでありながら、ガッチャマンやポリマー、キャシャーン、テッカマンの変身ヒーロー SF アクションにも引けを取らないヒーロー。そして俺の大好きな正義のヒーロー、一発マンの考察だったけれど、正直本編はあんまり覚えてないんだよな。え？オープニング主題歌の歌詞がとにかくかっこよくて大好きだったのと、巨大ロボットの逆転王がかっこよかったこと。結局巨大ロボットに惹かれちゃうんだ。キッズだったから仕方がない。それと主人公が今までのタイムボカンシリーズの男女のペアじゃなくて青年男子のゴーさんが一人っていうのが新鮮だったんだ。確かにゴーさん一人だね。しかもゴーさんの声はタイムボカンシリーズでは説明しようで説明してくれるナレーターの富山啓司だったから、あれ説明してくれる人が主人公なんだ。でもやけにかっこいいなと思いながら見てたな。かっこいいはずだよ。ヤマトだと古代進むの声も富山さんだったし、グレンダイザーではジュークフリードだし、タイガーマスクだと伊達直人だし、銀河英雄伝説だとヤンウェンリーだし、ガンバだと学者だし、ちびまる子ちゃんだと初代桜友蔵だし、初代ドナルドだし。後半だんだんかっこよくなくなっていくけど、基本的には正義感あふれる主人公の声を担当することが多かったから、ゴーさんの声も全然違和感なかったんだ。というか説明仕様のナレーターの方がイレギュラーだったのかもしれない。というわけで今回は、富山さんと鈴沖さんに哀悼の意味を込めて3番の歌詞を付け加えた、山本さんの仲間への思いも深く味わってオープニングを見てくれると嬉しいな。それじゃ付き合ってくれて、そしてご清聴ありがとうだぜ。え？これで終わり？終わりですけど何か？え？あ、いやいや。そうだよね、これで終わりでもいいんだよね。というかこうやって終わるのが普通なんだよね。それじゃ俺は後楽園ホールに移動してプロレスでも観戦して帰るかな。じゃまたな。あ、うん。何言ってるのよ、ここで会ったら一緒に野球観戦よ。というか野球なんかどうでもいいから二人で多目的トイレで休憩するのよ。え？いやちょっと待って、今回は素直に帰るんですけど。ダメダメ、二人で一発マンするのよ。待たせたな、あれ？オンディーヌが先に来てるはずなんだが、もう逆転一発しに行っちゃったよ。よくわからないが、それもまたよしだな。逆転一発マンは公式の動画が確認できました。概要欄にリンクを貼りましたのでぜひご視聴ください。逆転一発マンもそうですが、巨大ロボットの逆転王のネーミングの素晴らしさ、そしてその大河原国吉のデザイン、非常に憧れます。そしてグッドボタン、チャンネル登録で、暁のオタック団に入団していただけると大変嬉しいです。今回もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。リンダ、今回はオタックのやつに会わなかったが、やつは一体今週はどこに隠れていたんだろうな。そして来週は今流行りの LGBT を先取りした作品、ストップひばりくんのオープニング考察だ。まあマカロニほうれん草の金堂さんが、一番の LGBT キャラかもしれないが、それじゃ来週金曜日の18時にまた会おう。サービス、サービスー。